れはなかなか見れないチャンスなので、じっくり見ていただきたいんですけども、はい、早速1来ましたね。元気がいいですね。この車は、これは最新モデルのワイダーというシリーズなんですけども、そのシリーズの最終進化版、世界10代限定のワイダー PC なんですね。ちなみに PC というのは、イニシャルなんですけども、ベニー・カイローさんというアメリカ人なんですけど、彼がすごいスマートなスマートなファーストなんですね。最初にかかり、で、やっぱり消費者のラジオバイさんでいろんなアドバイスをがどうなのかっていうので、それをラジオバイスすごく喜んで、長く家族を付き合って先日残念ながら亡くなりになりまして、その名を死んで、お名前をワイダの最強版につけたということですね。いや、話ですね、それね。そしてワイダ消費者のラジオバイさんというのが、聖地という出身で、皆さん、南アメリカ大陸の風の神様の名前を現実の言葉でワイダという、そこから名付けられた素敵な名前ですね。そのワイダなんですけども、今、どういうことですね。どうぞずっと無視してください。久しぶりに話すことで、どうぞ3億円もらったって俺にはできない感じがします。さあ、そのワイダー BC が今、トップになりました。
特徴的ですね。そうですね。なんかちょっと生き物のような感じしませんか。そうなんですよ。いわゆるミラーをつけてステーでですね、なんか本当に曲線の描き方がね、非常に繊細に作られてまして、もちろんフルカーボンですね、僕たちのフルカーボンなんですが、やっぱりちょっと生き物チックというか植物チックというか、白いのの前のね、前の BC がよくわかりますよね。かっこよさっていうのはね。やっぱり陸上人はたまにすごい今回この時代ね、逆にね、貴重になっていきますので、排気ガス出してるぞって。確かに。もうむしろ今、マフラーを隠す方法ね、ありますから。やっぱりさっきのワイヤーの BC と、その後ろにいる黄色のモデル、でしたってね、リア周りのディフューザーのあたりとちょっとなんか違いがそうですね、ありますね。空力処理がやっぱりいただくでも、みんながこう笑顔になるっていうのは、スーパーカーの魅力になる。ワイヤーがないですか。そうですね。800ですね。いうことになってるブラジルさん自体最初ランボルギーニ。で工場のわけが。自動車メーカーさんがデザインで一任することね、方も多いですよね。その考え方、リズムがね、取り組み方がちょっと違う。特に通過で試乗させていただいた時も、踏めば踏むほど曲がっていくようなというのは、他のやっぱりスーパーカーになって、ヘアピンなんかもね、踏まないと曲がらない。そういう意味では、後ろにね、後ろ後輪にそれ左右それぞれにモーターがあって、それをそれぞれ制御していく。やっぱりユニークな独特な走りを見せてます。やっぱり恐ろしく速いですよ、この車も加速が。ゼロからのスタートという意味で、ここのパートナー車内で見て、山本選手のこれ
ちょうど私すぐそばで、本当にどこかぐらいでですね、ものすごいトルクでパーンとですね、弾き出すっていうか、そう、見せるっていうね、感じですね。そんな感じなんですよね。芯からこういう形の車がなかなかをスーッと走ってるっていうのは、やっぱりそれはそれですごく気持ちいいですね。いや、さっきとか私が何度も話してたんですけど、そういうの早く街中で走ってきたの見たいな、そういうしたいな。なかなか日本は年間100台でしょ。見る機会が年間100台って言ったら、いわゆる5分の1ですからね。まあ、今年まではね、コンセプト GP がついてましたけども、来年は NSX でね、2017年の伺います。昨日もそうだったんですけど、さっきのスタッフの人ですが、マーシャルが3件式のシート見ると、これどうなんですか完全にどうなんですかね。この角度が来るとすごくかっこいいですね。なんかそのうち警察とか怖いですね。もうね、近づかれたら、そうですね。振り向けば NSX ですよ。僕みたいな。違った。嬉しそうです。いや、嬉しそうですね。はい。やっぱりこういう走りがすごい車っていうのは、ドライバーたちを喜ばせますね。